とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は最強スキルランキング弓編、やっていきたいと思います。弓のスキル、だいぶ増えましたよね。アップデートで、むちゃくちゃ増えたんだけども、そこから、トップ5を選びたいと思います。それでは早速、行きましょう。このランキングには個人的な意見が入ります。ご了承ください。それでは最強スキルランキング弓編トップ5いきましょう。第5位。第5位は2つありますね。まず1つ目。これです。長弾。そして2つ目。連鎖反応。です。このスキルは、まあ、無難なやつだよね。無難に火力を上げることができるスキルです。特に、合わせやすいのがね、ハープクロスボウとか、輝くハープクロスボウ、あと、冬の指先とか、矢がいっぱい出るやつに、マッチします。まあ、パーセンテージで発生するので、矢がいっぱい出た方がいいんでね。それと相性がいいです。で、まあ普通にはね、大体近接で戦っていくと思うんだけども、レベルを若干下げて、攻略していくときとか、そういうときにかなり役に立ちます。ハープクロスボウとかに、連鎖反応、長弾とかをつけていくと、バーッと雑魚を一掃してくれるので、気持ちよく周回をすることができます。はい。まあこの2つは無難なやつなので、頭に入れておいてください。第5位は2つ。連鎖反応。そして、長弾。です。さあ、それでは、最強スキルランキング弓編トップ5第4位いきましょう。第4位は2つあります。今回も2つですね。1つ目、このスキル。流れ込む魂。そしてもう1つ。無限です。まずこの無限だね。無限は、少し前までは、1位に入ってもおかしくないぐらい、すごく優秀なスキルでした。ただ、今回のアップデートで、複製の書っていうアーティファクトが出ました。あれを使うことによってね、矢を無限増殖することができるようになったのよ。なので、ちょっとね、この無限の意味が今なくなりつつある。いや、もうないのかな、ほぼ。なのでちょっとランク外かもしれないけども、まあ、一応ギリギリ入ってるかなということで、第4位にしております。なくてもいいんだけどね。そして、もう一つのスキル、流れ込む魂ですね。これは武器にもつくし、弓にもつく、そういうスキルです。まあ、どっちかについてればいいんじゃないですか？まあもちろん、両方についててもいいと思います。HP は吸収するし、魂も多めに吸収してくれるので、まあ、ビルドによってはすごく役に立つやつだと思います。まあ、俺としては、弓についててくれた方が嬉しいかな。武器にはね、もうちょっと火力をいっぱい入れたいので、できれば弓についてるといいスキルではないでしょうか。はい。ということで、第4位、2つありました。流れ込む魂、そして無限ですね。さあ、それでは行きましょう。最強スキルランキングトップ5、第3位。第3位は、二つあります。今回も二つだね。まずは、このスキル。テンポセフト。そしてもう一つ。マルチショット。です。まずこのマルチショット。これはね、単純な火力スキル。だね。これを入れとくことによって、火力がかなり上がります。で、これとね、相性がいいのが、クロスボウだね。ハープクロスボウ。そして、輝くハープクロスボウ。あとね、冬の指先。これとも合います。まあ、連鎖反応とか長弾。
あのあたりと同じ感じで、パーセンテージで発生しますので、そういう矢がいっぱい出るのと相性がいいです。うん。まあ、これも、第5位のやつと一緒だね。レベルを若干低めて、クリアしていくときに、これをつけていくと、ガーッと敵を倒してくれるので、めちゃくちゃ気持ちいいです。マルチショットは、無難におすすめのスキルです。そして、もう一つ、テンポセフト。だね。特に高レベルになると、敵がね、早いのよ。動きが。もうすでに、スタートから、攻撃速度、移動速度が 50% アップとか、そうなってる敵が結構いる。そういう時に、このテンポセフトがあると、ほんと敵のね、動きがゆっくりになってくれるんで、戦いやすくなる。うん。まあ、特にね、このカバンビルドとか、そういうのをやっていくと、敵が早いとね、こうダメージを受けやすいのよ。その時にテンポセフトを入れて、後ろに下がりながらとか、やるとね、戦いやすいよ。すごく戦いやすい。ということで、第3位は2つ。テンポセフト。そしてもう一つが、マルチショットです。さあ、続いて、最強スキルランキング弓編第2位です。第2位は、このスキル。バーストボーストリングですね。このスキルは使える。めちゃくちゃ使えるね。回避をすると、矢をね、3ターゲットに放つことができます。まあこれレベルが3だった場合なんだけどね。うん、1、2はちょっと使いにくい。できるだけレベル3で使ってみてください。で、このね、3方向に矢を撃つんだけども、それ、各自にマルチショットがついたりとかしますので、これはね、他のエンチャントと組み合わせることによって、いろいろと面白いことができます。もちろんクールダウンショットとか、そういうのにも合うね。で、これを使う弓として、おすすめなのは、長弾がついてるやつ。長弾がついてる、弓って、なんか知らないけど、めちゃくちゃね、パーセンテージじゃなくって、すげえね、跳ねるのよ。もう 100% 跳ねていくのかな?もともとついてるスキルっていうのが。なので、そういうスキル。ピンクスコーンドレルとか、あとは、冬の指先とかね。もともと3方向に出るやつなんで、そういうやつと組み合わせると、強いです。はい。バーストボーストリングは、間違いなく強い。第2位ですね。さあ、それでは、最強スキルランキング弓編第1位に行きましょう。第1位、2つあります。2つあるというか、もうこれセットです。このセットで第1位ですね。このスキル。クールダウンショット。そしてもう一つは、ロールチャージです。まあね、このロールチャージ、結構ね、微妙かなと思ってたんだけども、むちゃくちゃ強いです。むちゃくちゃ強い。回避をすると、3秒間、チャージショットを放つことができます。この3秒間っていうのがいいよね。その間、攻撃がめちゃくちゃ強化されますし、で、その間に撃つ弓で、クールダウンを取ることができます。なので、このロールチャージと、クールダウンショット。これをね、セットにして使うと、めちゃくちゃいい。うん。もう今のね、高難易度に行くには、どうしてもね、このスキルが必要なのよ。うん。これで、カバンビルドをやると、余裕なんだよね。まあ、影カバンっていうやり方もあるんだけども、やっぱこれをつけてやっていくとね、早い。もうむしろこれに慣れてしまうと、他でやるのがぬるくてしょうがなくなるんだよね。なので一度ね、使ってみると、本当に病みつきになります。間違いないです。第1位は、これはセットだね。クールダウンショット、そしてロールチャージです。間違いないよ。
はい、ということで今日は最強スキルランキング弓編トップ5でした。どうだったですかね。まあ皆さんの、考えなんかもコメントで残してもらうと嬉しいです。よろしくお願いします。ではまたやっていくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。